ユナイテッドシティバイクスの G1 で近場走ってます。電動アシスト。私これ初めてですけど、最高ですね。電動アシスト。アシストだから、必ず一番運動してるんですよね。だから、なんか運動不足で自転車買おうかな、そう思ってる人。なんかクロスバイクとかロードバイクとかマウンテンバイクみたいな、運動するからスポーツ車がいいだろうって、そう考えずに、電動アシスト自転車おすすめします。一番運動してますから。だから、初めて自転車乗る人と、乗る人っていうか、体力作りとか、そういう目的で、自転車探してる人、電動アシスト自転車がいいかなって考えますね。このユナイテッドシティバイクスの G1、これ、かっこよくて、おすすめです。ただ、クラファンの募集が終わった後、通常販売される気配がないんですよね。私としては、通常販売してくれて、パーツを、供給してほしい。この自転車だって、いつかはどこか壊れますからね。モーターとか、コントローラーとか。そういう時に、このパーツの供給が受けられない。これは痛いですよ。あとバッテリー。シートポストに入ってる非常に特殊なもの。特殊なものだから、入手難しいっていうか、このユナイテッドシティバイクスを販売した会社じゃないと、当然手に入れられない。当たり前ですけど。だから、早く部品供給も手配してもらいたいというか、クラファンで日本、確か1億行くか行かないぐらいの、投資を募れた。ということであれば、その資金を使って、早くサプライチェーンというか、供給も作ってもらいたいですよ。というか、できないのかな？早々に。まず一つ、ディーラー、自転車販売してて、日本に窓口のある会社と契約する。そして、そこに部品を下ろす。あと、サービスマニュアルとか。あ、そうだ、サービスマニュアル必要ですよ。この自転車を、ローカルの自転車ショップに持ってっても、ちょっとわかりませんみたいな。どこのネジを外したらこうなるとか。肩持ちフォークだから。もちろん、この、自転車扱ったことがあれば、試行錯誤で分解はできると思うけど、電動自転車だからどこに配線が走ってるかなんてわからない。普通に分解したらケーブル切っちゃったみたいな。あと、このモーターとかコントローラーとかセンサーとか、そこら辺のパーツも壊しちゃったら絶望的ですからね。そうだ、2チャンネルというか5チャンネルか、5チャンネルの掲示板で、この自転車納入されたけど、初期不良があった。その場合、自転車ごと返してくれ、交換してくれ、ってありますけど、そんなことやってたら、この会社もたないですよね。それより、このサービスマニュアル提供して分かる人は、コントローラーだけを交換するとか、電気系統だけを交換するとか、そうしてもらいたいですよ。電気系統だけ自分で交換して、そしてそれを送り返す。物流費も安いし、そうしてもらいたいですよ。私なんとか電気系統ぐらいだったら交換できそうですからね。自転車本体全部丸特化よりいいのかなって。ちょっとこういうカジュアルな自転車にしては、このヘルメットとサングラス、ちょっと大げさだろって言われそうだけど、早く走ってなくても、この自転車の不具合で、フォークがぼっきりいったとか、どこか止めが甘かった。そういう時には、ゆっくり走ってても、ドーンといきますからね。その時、ヘルメットがあれば、頭を防げるし、あとサングラスかけてれば、目に何か入ることも少なくなる。それと自転車乗ってると結構虫が飛んでくるから、そういう対策として、サングラス嬉しいですね。大げさかもしれないけど、こういう自転車でも、このサングラスかけてください。ヘルメットをかぶってください。中身は替えが効かないですからね。ということで、ユナイテッドシティバイクスの G1 で、
近場を走ってみましたという動画でした。あとこの自転車、正直速くないです。全然速くないです。まあママチャリ盛り漕ぎより遅いかなっていう、そういう感じだけど、アシストが一応働いてくれるから、まあ楽です。あと坂道、坂道は遅いんだけど、アシストが確実に働く。だから楽ですね。速く走る自転車じゃなくて、まあ、近場を歩く、なんかショッピングとか、写真撮影とか、散歩とか、そういう時に使える自転車なのかな、そう考えますね。アーバンモビリティみたいな感じですけど、まあ、都会を疾走というより、まあ、都会を歩くより早く楽に走る。電車とかバスみたいな公共の交通機関に住むことができる。まあ、残念ながら日本ですと袋に入れないといけないですけど、まあ、その条件で公共の交通機関に積むことができる。だからそれがアーバンモビリティなのかな。そう考えますね。全然私、アーバン、都会に住んでないですけど、楽しいモビリティとして、付き合っていきます。では、バイバイ。